なるべく水平線一本ですぐ絵になるようなものだったらいいね。それを作ってみようかな、ってな。今日は地平線と水平線を見ました。どこまでも広がっています。歩いてってみよう。どこまでも広がる地平線。楽だろうな。まだです、まだです。よくスケッチはされるんですか？はい、そんなにしないです。必要な時にどうしてもスケッチせざるを得ない時とか調べたい時にグッとするんで。あ、これは鼻の付け方、鼻の穴だね。鼻の穴をこう重点的にスケッチした。うん。アリがこの牛の鼻の中に入っていってくしゃみをするっていうそういうお話があるので、ええ、牛の鼻はどうなってるかやっぱり知りたくて。なるほど。本物みたいに描くんじゃなくてどこまで嘘がつけるかっていう、うん、そういうふうにこう調べるかな。そうやってポーズ取っていってくれれば楽なんだけどな。絵本作家高畑淳は大学を卒業後学生に美術を教えながらこれまでに多くの作品を発表してきた。動物をモチーフにしたユーモアあふれる作風で多くのファンを持つ。名古屋の丸善で世界の絵本展っていうのをやってて、でそれを偶然見て高校2年ぐらいの時かな。でもう絵本がいいなって好きになって、こういうふうになんか描けたらこういう道でどんないいことだろうなって、でも絶対ダメだろうなって 100% 思ってるんです。それはうん、だからあんまりちょっとそういう気持ちいいなって憧れが強いと口に出すのも嫌で、ここに全くタッチの違う高畑の初期作品がある。ピーズランドは僕としては本当に、画期的なっていうかターニングポイントになる本当に重要な絵本なの でその前の絵本が大工の生産って全然違うタイプの絵だから、これだよね。もう、この方だもんね。イメージが、うん、今よく拝見する作品とは違いますね。うん、アクリルでさ、はい、餌、うん。だからこの時の本当に初めだから、編集の人に、よく見て描くんだよなんて言われて、でなんか夜の畑を見るな、夜の畑ってで岐阜に帰ってきて自転車で夜の畑見に行ったんたら真っ暗で何も見えないんだよね。確かにそう、本当に一生懸命 1画面10日ぐらいかかって描いとったかもしれないな。こしょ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 
ね、かたやこのあとこのピースランドまたこれ違う出版社だな、ね、本来の、うん、いわゆるなんか僕が、うん、狙ってたユーモアとか楽なとかで忍耐努力根性がないそういう世界を書いてたのよ。でこっちは忍耐努力根性で、ね、そういうのがものすごくギャップがあったんだけど、今だったらそうだろうな、こういう会話的なものを、うん、頼まれて、うん、またちょっと違う意味で書けるかもしれないけどね、うん、先生の作品には、はい、あの動物がたくさん出てきますけれども、はい、やっぱりあの先生動物がお好きだというふうに、うん、あの動物動物を借りて、あの人間の気持ちを表すっていうやつね、はい、で動物のその形を借りて表すわけだから、うーん、まあその動物がそのキャラクター、人間のキャラクターに似ているものを探すっていう風で、でそうやってまあ作ることが多いですね。だから動物なら何でもいいっていうわけじゃなくて、あのこのキャラクターだったらこの動物がいいだろうとか、でそういう風に作っていく。そうやって作ったのがお父さんの絵本っていうのが、そうです、うん、これゴリラを出したのはこれまず力の強いお父さんね、でこれは短い話なんだけどね、バーベル持ってる力の強いお父さんで、これでよいしょでお父さんでよいしょ、こんでおしまいだよね。でこれはやっぱりゴリラってイコールみんなのイメージの中で当然力が強いだろうってあって、これが羊のお父さんじゃ似合わないよね。確かにそうですね。ウサギとかね、はい。イギリスでね、このお父さんの絵本をね、はい、やってきたの。あ、そう。これは子供たちがね、400人ぐらいのステージなんだけども、で、キャシーさんっていう、あの、今日本で住んでて、この絵本を、この動画を訳してくれた人も、あの、一緒に行って、で、僕が、よいしょって言ったら、キャッシーさんが、うんで、子供たちそれやる。で、これ、お父さんって、僕がお父さんって言うと、ダディって言って、また、よいしょって言ったら、うん、うん、でも、この4ページだけのこれでも、結構大受けで、この中のいくつかやったんだけども、本当にみんな、あの、ちゃんと、なんだろう、反応、すごくしてくれて、うん、すごく楽しい時間だった、うん、お父さんの イメージもこうイギリスの子供たちとも共通するんだろうね、うん、自分のお父さんに置き換えたりこのお父さんは僕に似てるとかね、あの絵本の場合は、あの言葉であるだけじゃなくて当然画面が重要視されてくるので、はい、その絵としてその、 あの絵から受けるその伝わり方っていうものをやっぱり大事にするね。だからそういうところで、あのまあユーモアのあるくすぐるようなそういうものはやっぱり言葉は少なくてもそういうふうな絵本作りはしたいな、うん、これは絵本ライター中川博隆が作ったダジャレのテキストに高畑が絵をつけた人気シリーズだ。もしこれパンダっていうこの言葉だけでは何もこれ笑えないよね。別にパンダっていうだけで、この絵だけでも笑えないよね。で、一緒になると面白い。だから、それがやっぱり絵本だと思うので、絵本のなんか醍醐味、そうそういうのが、言葉と、それから絵と、それから話す人の、
あのこれが、うん、もし読み聞かせとかそういうものだったらば、その人の肉声がこう、うん、相まってグッと面白くなるかな、うん、これはこの前は羊だよね、はで、これは和室でそうですね、で、でこれだから秋田でさ、あそこズーズー弁入ってるでしょ、はい、入ってるでしょ、秋田で公演やった時に和室でって言ったら、ぴったりって言われたお、褒められた。絵本の力が、うん、力って言っていいのかどうか、まあ想像力だろうなと思うね。あの小さな子供でも、まあ、まだついこの間、5年前とか3年前、4年前に生まれた子供でも絵本はキャッチするわけだよね。あの面白さも感じて、で、僕前犬飼ってた時に、あの犬にも読み聞かせしたことあるけども、そうなんですか、真面目にね、ちょっと取り組んでみようと思って、で絵本を犬を前にして絵本読んだんだけど、何の反応もないね、やっぱり。やっぱり犬は面白がらないなと思って、というようなことを誰かに話したら、私んとこの犬は反応しますって、なんかちょっと叱られちゃって、で絵本は何かの役に立つかって言ったら役に立ちません。うん、その しつけじゃないし、うん、ただ面白いっていうことがやっぱり気持ちいいんだよね。でそういうことがあの、うん、なんだろう、あの役に立つことばかりじゃなくて、そういう面白があるとか心が軽くなるとか、そういうことに対してはすごくいいなと思うんですね。感じるっていうこと。